現代の記事ではですね、はい、じゃあこれが政局にどういうふうに影響していくかということを、まあ、新潮も書いてたかな、はい、書いてるんですけど ね、うん、安倍にとって最も鬱陶しいのが二階俊博の動きだと。二階は独断で予算案の衆院採決を一日遅らせ、周囲を圧倒したやつだと。これは安倍に対する明らかな牽制。江崎沖縄北方担当省の江崎哲馬の後任として二階の福井テルを入閣させたのは安倍から二階への露骨な贈り物だったと。しかし安倍の気遣いにもかかわらず、今回も二階は国会側から要求された資料を出せないということは理解できないと発言し、安倍にプレッシャーをかけている。安倍は二階に切り捨てられると党運営が困難になり、参戦も苦しくなると。マキャベリストの二階は世論の動向を見極め、嗅ぎ分ける政治的センスは抜群。もし岸田や石破と連携されれば、党内の勢力図は簡単に様変わりすると。3月7日、赤坂の割烹津山で安倍と二階は会食した。二階からではなく安倍からの申し入れだ。話の中心は森友問題の対応と総裁選。二階さんが麻生を切ればいいと言ったという話がある。安倍さん、きちんとやらないとあんた危ないよと脅したんだよと言うんですけどね。わかりませんね、これは。だから二階の動向は、やっぱりちょっと要注意だと。はい、そうですね。うん、はい。まあ、石破とかね、はい、石原伸晃とか。はい、まあ、特にひどいのは村上慶一郎かなんかがね、はい、安倍退陣ぐらいのこと言ってましたけど、はい、その文春が、はい、議官文春が徴用していたね、はい、ミスター自民党と自分で言っている、自分で自分でミスター自民党と言っている村上慶一郎あたりがこう旬動してますけど、はい、そうですね、まあどうなんですかね、まだ総裁選まで半年ありますからね。そうですね、うん、これどういう局面になっていくか、ちょっとそれはなかなか読みにくい、はい、しかし二階さんが確かに大きな役割を担っていることは確かだろう ね、うん、細田派が94人いて、うん、でそれが安倍さん支持で、うん、今は麻生派が59人で、うん、二階派が44人と、うん、そこが、うん、まあ今、うん、つながっているというところですね。そうそう、うん、であとは岸田派が46で別で、うん、あと額賀派、うん、で今のところは麻生二階はまああの支持してるわけですよね、はい、安倍支持をもうすでに表明してるわけでしょ、はい、だからまあ岸田さんがどうなるかな。そうですね、うん、あと麻生さんを切っちゃったら二階さんが動けばもうこれは変わると、まあそうですね、いうことですね。だから今は細田麻生二階で、まあ万全と言われてたんですけど、そうですね、はい、これがどういうふうになるのかな。そうですね、うん、額賀派もトップが変わって、はい、ここだってね、はい、変わるかもしれませんし、うんうん、しかし石破なんかになったら大変ですよこれ。いや本当はっきり言って本当そうです。もう月刊花では3回にわたっていかに石破がひどいかっていうのを、はい、ちょっと早い時期にやってますけど、はいそうですね、これをまた総集編でもやらないと、ね、はい、やらなきゃいけなくなりますね、はっきり言ってまとめて、はいはい、うん、ひどいですよ、ですよ今、はい、得意を終え顔でさ、はい、何かっていうとシャシャで出てきてね、はい、内閣の悪口言ってますけど、うん、で地方を回ってね、はい、夜遅くまでなんか酒飲んで、はい、最終列車で帰ってくるということをやってるらしいですね、はい、前の時に、地方票でね、はい、彼が伸びてましたからね、伸びたからね、はい、また地方票だと言うんですけど、そうですね、はい、前の時は、まあ、その大臣だったと、うん、で今度は、まあ、無役ですから ね、 そうですね、違うんだという説もありますね、はい、自由に動けますからね、そうそう、また逆に言うと自由に動けるからね、はい、うん、